失礼いたしました。ただいまより第3試合スペシャルシングルマッチ30分一本勝負を行います。青コーナーより腰振り明星アラチン選手の入場です。赤コーナーよりいぶしこぶしコーナ選手の入場です。最近ハゲてきてないと言われて傷ついた数とほぼ同じ。ふさふさヘアのいぶしとお前は許さん M 字ハゲの希望の星となれ。ブラックホール2期腰振り明星アラ赤コーナー身長172センチ体重やや痩せ皆様はじめまして。大都会東京で学生プロレスをしているいぶしこぶしこうたです。いぶしことお呼びください。いぶしこ今回同期の白塗りに呼ばれてやってきたわけですが、クソ暑い上にどでかイオンと大学しかない街で試合をしなきゃいけないなんて聞いてません。相手はなんかよくわかりませんが1分24秒5で片付けてやります。そう、いぶしこだけにな。ビールをよこせ、東京に帰せ、ギャラを払え、いぶしこぶしコータレフェリースタッフへ水鉄砲は凶器じゃないのでしょうか。何やらいぶしこ選手の方にはいろんなものが落ちていますが、あれはレフに注意しないのですか。握手する？あ、しましょうよ。うるせえよバカ。
申し訳ないです。ごめんなさい。すいません。こちらの木陰とかに移動してもらって申し訳ないです。入り口の方にたまらないリング上ではなんかいろいろとチェーンが繰り広げられてまして、いや選手紹介しますとね、関西の足立の選手というのは結構グラウンドレースが得意としている関東の学生プロレスラーなんですね。関東はあんまりわからないんですけど、どうかなしてこれは。お前が水まいたからだよ。熱と言ってますが、あなたですよ、水鉄砲で水まいたら。こっちでお水配ってます。水分補給本当にね、しっかりしてもらって、熱中症だけは本当に選手よりもみんな水飲んでほしいぐらいですよ。いや、まあ大事ですね、こういう水分補給というのは。皆さんも取ってくださいね。はい、そうです、皆さんも取ってください。さあ、そろそろちゃんとプロレスしてほしいな。ちゃんとやるぞ、ちゃんと。そうですよ、プロレスしてほしいな。皆さん、プロレスを見に来たんですよ。水分補給見に来てるわけじゃないですからね。そうですね。足取りました。いや、ここはやはりね、1年の歴の差というのがありますね。さあ、押し込んで、さあ、こちらはああ、高原がいや、でも思いなんですが、勢いがあるのがイブシコ選手ですね。そうですね。やっぱりイブシコはかなり動いてますね。やっぱり。でもアーティ選手も過去に負け先ほどから両選手熱という言葉がすごいこっちに聞こえてくるんですけど、本当に水は2人です。アウト、あんまり吹いてないです。上段に出てきまして、中で打ってみます。お下がりください。初めて見た。お前ブラックホール知らないのか。吸い込まれるんだぞ。わかりやすい。吸い込まれるよ。さあ、そうです。関西アラチンナ選手の得意技ブラックホールは吸い込まれるんです。東京都民流れで場外やっちゃおう。お下がりくださいや、アラチンナ選手、先ほどブラックホールがそうなんですが、かなり疲れが見えてます。やっぱり僕たちの9話のビブスをしたんだけど、頑張れよ、ほら。なんか来週してきましたけど、何に使うんだよ。やめてくださいね。熱いだろ。ギブアップだろ。ギブアップじゃない。ギブアップだろ。ギブアップだ。ギブアップだ。ちゃんと言ってください。それは頑張れ練習で。笑顔。笑顔。今光るの。レビューで武器ですよ、それ。武器ですか。俺グッド大丈夫か。
まあ、やっぱここは逆らしいですから、なんか不思議な力が働いたんですね。水鉄砲行くぞあ、水鉄砲を入れました。絶対にお客様にはかけないでくださいね。体張れよ濡らすなよ絶対濡らすなよお客様はやってください。弟近く水分口開けろいや、本当にお客様にだけはかけないでください。いや、熱い。逆に熱いだろ熱いだよ熱いだよ台車使ったりね、使ったりもちゃんとしてください。もうお前ピチョピチョじゃねえかどうしてこファイナルですよ。ああ、DDT。こういうところちゃんとこれするんです。どけどけこいつ湿ってるぞないですね。さあ、ここでようやく戻りました。もう終わりでいいよとさせて。おしり水分補給したら戻って。戻れお前ピチョピチョだなさあ、本当にね、選手がマジで水分補給して倒れるから。おい、チャンスや、好きやるぞ。さあ、ここまでは男前だな後ろ攻めないなんて台車使ったり、水鉄砲使ったりと、結構肩が使ってたんですが、これでようやくとプロレスというのが見れるんじゃないでしょうか。さあ、高指固めですね。絞れ真ん中にしっかり回ってます。ありがとうございます。あとということで熱いですよ、あれ。さあ、ロープにも届かないが。コーシーフリさあ、おしりと追い込まれてますね。回すぞマウスの宣言。さあ、ここカウント2。これ星野選手、背中やけどするんじゃないでしょうか。ああ、これは。これ肩ついてたんですね。全部星野からは見えないんですけど。いや、これ足にね、ロックがかかってるので、これ。そう痛いんじゃないでしょうか。熱いと痛いが。熱いな熱いですね今日は何度だおい何度ですか日本語喋ってください。何度ですかね、どうもありません。終わってくれもう終わってくれ終れそれ決めろ頑張って終わらせて俺が手伸ばさないな時間10分行こうとしてるのに、これといったら DDT ぐらいしかしてないんです。頑張れこの2人どっちかが先に熱中症で倒れるんじゃないでしょうか。腰に集中さあ、重い打撃を。やはりね、熱いんでね、感じてしまうんでしょう。さあ、ここでそうですね、つま先を踏んで後輩のぶついでいつチョップするんじゃねえよいい反則じゃないですか。当てるぞ。ほら、10分経過。今度こそお、もう一回。
頑張れちょっと力のない今度こそだ。今度こそ吸い込むぞあと大きなブラックホールだ。吸い込まれる。下に引かなかったでしょ。あ、そうですね。イブシコ選手には引かなかったんですね、確か。空気読めこうなったら最大出力スーパーコシリブラックホール。最大スタート。これなんだろう、多かった。あ、これ吸い込まれる。あ、やはり最大出力となるとここまでの威力が発揮するのですよ。さあ、耐える。腰振れあれこれは上がらない。これ今のブラックホールからのファイナルカット上がらないっていうのを聞かせて素晴らしい得意ですね。さすが立命館で頭がいいですね。これネギアからあと後ろからスライディング投げた。そしてこれは宮本アルバーにこれ本人が先ほど言ってました宮本アールバーらしいです。あれですかね、関節技が得意ということで。お客様申し訳ないですが入り口付近にたまらないでもらえないでしょうか。申し訳ないです。こちらに小会ございますので皆さんこちらでお水も配布してますので、さあ自分からは飛んでけさあこれで蒸し上がりしこれは何ですか。ちょっと見えない。あ、腕切りですね、これは。双方背中ついてるので熱いんでしょうね。さあ、しっかりとりました。ただ、さすがにロードがそうですね。残せ決めるぞ。さあ、ここです。荒木選手、ここでペースを上げていきたい。うまく回り込んだ。ワン、ツー。ついてないこれはリングも熱いし、体の密着度でも熱い人ですね。本当に。ブスさんでこれは苦手で、これは耐える、そしてこれを膝、スーパーキック。あげるぞさあ、上げるぞ。ナイス。いけ決めろ。きれいに決まりました。さあ、フォールにも入れないか。大丈夫か。つまり勝利だわさあ、皆さん応援お願いいたします。村上選手、優しい背中を押しているのに全く攻撃しに行かないっていう。15分が15分。よしこそうです。水分補給はしっかりしましょう。お客様も皆さん水分補給だけはしっかりしてください。決めろ。さあ、ここで
やはり15分も試合をすると疲れてくるでしょ。頑張れいぶしかさあこのムッキー負けないような熱い打撃がしてるよ。あっと不意打ちですね。バカですねあいつ。いやピッチャーじゃね楽しそうだ見てようですから頭からぶつけばっかりだからさあ電車の音にねめちゃめちゃ前に言ってましたけど嘘だろみたいなこれはきついでしょ。2連発えぐい切れについてきました。これは荒地選手立てないか。これはきれさあこれは結構体が動きがないです。足が出てくるでしょうか。荒地選手これはもうきついか。18分です。長くてごめんなさいねと言われました。全然いいんです。さあ熱い戦いをまだ見せてくれ。何を狙う？これは？あ、ここでブランドボール。そして3度目ブランドボール。橋本選手、ちょっとしんどそう。全然顔が死んでる。どうなってるか分からないよこれ。これは何だこれはそうですね。水分補給はしっかりしましょう。水あげろ死ぬぞ。本日のテーマは熱い戦いと水分補給なので、なんか水分補給はしっかりしてください。飲んでますか皆さん。大丈夫ですか。大丈夫。本当に。まだいけるのかそれ。ちょみんな水飲もうか。水やばいんで飲みましょう。意味わからないコールが。お客様も暑いのでね、この際に水分補給お願いいたします。これどうするんですか。20分だいけるのか。20分経過、20分経過。さあ、双方とも満身創痍。タイム。フレーさあ、次は何ですか？音楽だ。
15秒。腰振り明星、ソチン・アラチン選手の勝利です。失礼しました。いぶしこぶしコータ選手の勝利です。さあ、プロレスといいますか、コミカルな、なんかとても大阪っぽい試合を見れたような感じがしますね。さあ、このセミファイナル、炎天下の中、戦い抜いた2人に大きな拍手をお願いいたします。この後メインイベントとなりますが、すみません、ですね、お店の方にいらっしゃるお客様